青い空、青い海、豊かな自然に抱かれた岩手県洋野町は魅力あふれる町。壮大なリアス海岸が広がる宇毛海岸。来た来た来た、海だ海だ海だ、絶景だ。たっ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 たあーやばい。いいね、景色がいい。洋野は100年以上の歴史を持つ南部潜りの発祥の地。浜名瀬邸で南部ダイバーが収穫した新鮮天然ホヤをいただきます。どうしよう、どれから食べようかな。うん、やわらか。これめっちゃ美味しい。初ホヤありだな。広大な草原に囲まれた大野キャンパス。ここにはたくさんの工房があり、職人から直接ものづくりを教えてもらうことができます。最初にね、この洗いやすりで形を整えていきます。はい、4面できた気がします。あー難しい。じゃじゃん、完成しました。マイ箸です。我ながら上出来ですな。洋野水産会館ウニークは洋野の新鮮な海産物や特産品が直接買えるスポット。わあ、いっぱい入ってる、贅沢。天然ホヤ先生、おお、カチカチしてるような、柔らかいような。地元の人に愛されてきた磯料理キリアでは、洋野が誇るもう一つの名産、生ウニを堪能します。やばい、ありがとうございます。贅沢。全然違う、今まで食べたウニで一番うまい。ゆったりとした時間が流れる喫茶とスペース洋野場で、旅の合間のほっと一息。プリンなんやけど、ウニの器に入ってる、かわいい。種市海浜公園は穏やかな太平洋と白い砂浜が広がる洋野っ子のマリンリゾート。なんか絵みたいで、じゃあひと夏の恋始まっちゃうんじゃないこれ。空の広さと水平線がすごい。海と自然が溶け込む岩手県洋野町でワクワクする旅を、あなたもぜひ。